最愛の夫の葬儀の直後、私を一方的に嫌い続けてきた義母。そんな義母が勝手に家に居座り、私の荷物を処分してしまった。あんたの荷物なんて全部処分したよ。邪魔なだけだからね。それを聞いた私は、思わずこう答えていた。意味がわかりません。勝手に居座って人のものを処分するなんて、何を考えているんですか？黙れ。息子が亡くなったのはあんたのせいだよ。この疫病神が。目を見開く私に義母は続けた。そもそもあんたとの結婚も最初から気に入らなかった。あんたの子供だって孫だなんて思ったことは一度もない。赤の他人だよ。他人？ああ、そんな他人に息子の遺産は渡さないからね。このタワマンも遺品の高級時計のコレクションも全部私のものさ。他人はガキを連れてさっさと出て行け。私はこの時限界を迎えた。最愛の夫を亡くした私に言うことがそれか。メラメラと激しい怒りが湧いてくるも、私はぐっと怒りを抑え込み、静かにこう答えた。はい、わかりましたと。翌月義母は発狂しながら私に連絡してくることとなる。私の名前は遠野瑞希35歳。4歳の息子優斗を育てている。独身時代、私はインテリアコーディネーターをしており、個人宅からオフィスまで仕事を手広く手掛けてきた。その仕事を通して、後に夫となる遠野智弘と出会う。彼は新進気鋭のデザイン会社の社長で、新しく借りるオフィスのコーディネートを私に依頼してきた。あなたのおかげで素晴らしいオフィスになりました。インテリアコーディネーターのお仕事にも興味が出てしまって、よければ今度お食事でもいかがでしょう。こうして二人で食事に行くようになり、私たちは次第に仲を深めていった。智弘は素晴らしい青年だった。デザイナーとしての腕はピカイチで、誰にでも丁寧に接し、私をいつも思いやってくれる。会社の業績も好調で、経済的にも余裕がある。まさに文句のつけどころのない人だった。彼との交際期間中、喧嘩をすることは一度もなかった。それほどまでに私たちの相性は良かったのだ。ある日の交際記念日のこと。ディナーをしながら、智弘は指輪の箱を取り出した。瑞希、君となら支え合い、高め合っていけると思う。僕と家族になってくれ。結婚しよう。私は涙目になり、彼のプロポーズを受けたのだった。その後、私の祖母に挨拶へ行くことに。私の育ちは少々複雑で、両親が幼い頃に離婚している。後に育ての母に引き取られたのだが、その母も私が10歳の頃に病気で亡くなってしまった。その後は母方の祖母によって育てられた。祖母ももう高齢で体の自由が利かなくなり、今は施設に入っている。そんな祖母に智弘を紹介すると、祖母はとても喜んでくれた。次に義実家へ挨拶に行くことに。智弘の話では、彼の実家は普通の中流家庭だそうだが、義父は早くに亡くなっているらしい。残る家族は義母と商社マンで家を出ている弟の正幸だけ。そんな彼らに私は緊張しながら挨拶した。はじめまして、大石瑞希と申します。義母は私を上から下まで眺め回した。そこへ智弘がすかさず告げる。母さん、正幸、俺彼女と結婚したいと思ってるんだ。すると義弟の正幸が、それはおめでとうと笑顔になった。ほっとしたのもつかの間、まるで面接官のように、義母が私に質問を投げたのだ。あんた、仕事は何してるの？大学はどこ？仕事はインテリアコーディネーターです。大学は出ていません。はあ？うちの智弘はね、有名美大のデザイン科を出てるんだよ。それなのにあんたは高卒かい。
インテリアか何か知らないけど、チャラついた仕事しちゃって。驚く私に、また義母から質問が飛んできた。あんたの親は、どこに住んで何の仕事をしてるのよ。私の両親は幼い頃に離婚しており、育ての母も亡くなっています。その後は祖母に育てられて。あんた、年寄りに育てられた子は、三文安って言葉を知ってるかい？年寄りに育てられた子供はね、人としての価値が低いんだよ。それに親が離婚してるなら、あんたもいずれそうなるんじゃないかい？母さん、もうやめてくれ。智弘が鋭く告げ、義弟もまた、そうだよ母さん落ち着いて、といなしてくれる。義母はため息をつくと、智弘にこう告げた。智弘、こんな女はやめときな。学歴も家柄も、あんたにふさわしくないよ。私は気に入らないね。しかし智弘は、そんな義母を鋭く睨みつけた。母さん、俺は彼女と結婚する。母さんが何と言おうと関係ない。その強い口調に義母は少しうろたえている。智弘はもう行こうと言い、私の手を引いた。すると正幸だけが追いかけてきて、うちの母がすみません。僕は応援します。兄をよろしくお願いしますと告げたのだった。こうして私たちは義母の反対を押し切って入籍する。結婚式はしないことにして、義実家から車で1時間ほどのタワマンの一室を購入し、共に暮らし始めた。智弘は義実家に帰ることはほとんどなく、うちの母とあまり関わらなくていいと言ってくれたので、気が楽だった。新居のコーディネートは私が行い、智弘の書斎も作り、私たちは幸せな結婚生活を送っていた。結婚して1年ほど経ったある日のこと、私と智弘は義実家に呼び出される。義弟の正幸が結婚するので、その挨拶に来るから同席しろとのこと。そのような用事なら、さすがに断るわけにはいかない。義弟の結婚相手は沙織といい、おとなしそうで可愛らしい人だった。義母は沙織を見て上機嫌だ。沙織さんは家柄もしっかりしてるし、大卒だし、誰かさんとは大違いだわ。こんな時まで私に嫌味を言う義母。うちの正幸は商社マンだし、智弘みたいに私を邪険にしないしね。将来は正幸に面倒見てもらおうかしら。沙織さんもよろしくね。そう言われた沙織は苦笑いしていた。私と智弘は正幸に祝いの言葉を述べ、早々に義実家を後にしたのだった。その後しばらくして嬉しい出来事が起こる。私の妊娠が判明したのだ。智弘は飛び上がって喜んでくれた。水木、俺嬉しいよ。ああ、男の子かな？女の子かな？智弘ったら気が早いわよ。俺も親になるんだ。いろいろちゃんとしないとな。智弘ならきっと素晴らしいパパになるわ。そのままでいてね。そんな会話をしながら、私は幸せの絶頂にいた。後の辛いつわりも、智弘が海外しく世話を焼いてくれたので、なんとか乗り越えることができた。祖母もひ孫ができたことを喜んでくれたが、一方の義母は、智弘が連絡しても何の返事もなかったという。やがて私は無事出産する。生まれたのは男の子で、彼が優斗と名付けた。産院から退院した日、家に帰って優斗の世話をしていると、突如インターホンが鳴った。なんと義母がアポなしでやってきたのだ。智弘、水木さん、無事出産できてよかったわね。おめでとう。母さんにとっては孫になるんだ。可愛がってくれよ。智弘がそう告げた後、義母は私に紙袋を差し出してきた。今日はお祝いを私に寄ったのよ。忙しいだろうから、私はもうおいとまするわね。紙袋を受け取ると、中には歯固めという赤ちゃんが口に含んで遊べるおもちゃが入っていた。こうして義母は、ろくに優斗の顔を見もせず、そそくさと帰っていった。
それから数日後、義母がくれたおもちゃを優斗に持たせて写真を送ろうと思い立ち、私はプレゼントの箱を開けた。カラフルな歯固めのおもちゃにありがたいなと思いつつ、それを手に取る。その瞬間、私の鼻を異臭がついたのだ。一体どういうこと？この匂いは何？歯固めに鼻を近づけてみると、嗅いだことのある匂いが。嘘、これって漂白剤？もし優斗が誤ってこれを口に含んでいたら、そう思うと背筋に悪寒が走った。私は智弘を呼び、ありのままを話した。なんだよこれ。さすがに製造元に原因があるとは思えないわ。これは悪意でやったことよ。母さんが優斗に。そうだと思う。智弘は顔色を変えて携帯をつかむと別室へかけていった。続けて聞いたことのないほどの怒鳴り声が響いてくる。しばらくした後、智弘が戻ってきて真剣な表情で告げた。水木、母さんとは絶縁する。弟の正幸にもそう伝えといた。君と優斗は僕が必ず守るから。ありがとう、智弘。私は夫に抱きしめられながら、歯固めに込められた悪意に震えていたのだった。その後私たちはしばらく平穏な生活を送っていた。優斗はすくすく大きくなり、両親のことが大好きな甘えん坊に育った。智弘も進んで育児に協力してくれ、素晴らしいパパになった。優斗が4歳になったある日のこと。パパ、僕運動会のかけっこで一等賞だったんだよ。優斗が甘えるように智弘の膝に乗る。夫は目を細めて優斗の頭を撫でた。パパも見てたよ。かっこよかったぞ、優斗。パパ、何かご褒美ちょうだい。優斗は何が欲しいんだ？ミニカーがいい。パパが乗ってるのと同じやつ。ああ、いいぞ。明日買ってきてやるからな。そんな幸せな会話を交わす夜が、これで最後になることなど、この時の私は想像すらしていなかった。翌日の昼過ぎ、仕事中に私の携帯が鳴った。近くの警察の番号からだ。一体何だろう。そう思いつつ、電話に出た私に、衝撃的な事実が告げられる。なんと智弘が交通事故で病院に運ばれたというのだ。急いで駆けつけた時には、彼は息を引き取った後だった。優斗と約束したミニカーを買いに行った帰りに、脇見運転の車にはねられたのだという。私は人目もはばからず、智弘の遺体にすがりついて泣き叫んだ。夫が命を落とした日から、私は一睡もできずに葬儀の日を迎えた。喪主としてやることはきちんとやらねばならない。智弘の葬儀には大勢の人たちが訪れ、彼との別れを忍んでいた。優斗は分かっているのかいないのか、私のそばにぴったりくっついて離れない。義母もまた、棺にすがりつくようにして泣いていた。息子を亡くして悲しまない母親などいない。私もこの時ばかりは義母に同情するほかなかった。葬儀会場に泊まり込み、なんとか通夜と告別式を済ませ、お骨上げまで終えた。ママ友から、あなたは少し眠った方がいいわと言われ、優斗を預かってくれた。家に帰ってタワマンのエントランスに入ると、どこかの部屋で引っ越してもしているのか、段ボールを運ぶ業者が目に入った。気にせず家に入ろうとすると、なんと鍵が開いているではないか。慌てて室内に入ってみると、そこには義母がいた。お母さん、どうしてここに？おや、疫病神のお出ましだ。義母がそう言って私を睨みつける。室内を見回すと、私の私物がごっそりなくなっているではないか。これはどういうことですか？私の荷物は？あんたの荷物なんて全部処分したよ。邪魔なだけだからね。義母は私を見てにやりと笑った。先ほどの業者は私の荷物を運んでいたのだ。
義母がなぜここに入れたのか。そう尋ねると、彼女は智弘の遺品の中に我が家の鍵を見つけ、勝手に入ったとのこと。さすがの私も、これには切れた。意味がわかりません。勝手に居座って人のものを処分するなんて、何を考えているんですか？黙れ。智弘が亡くなったのはあんたのせいだよ。この疫病神が。目を見開く私に義母は続けた。そもそもあんたとの結婚も最初から気に入らなかった。あんたの子供だって孫だなんて思ったことは一度もない。赤の他人だよ。他人？ああ、そんな他人に息子の遺産は渡さないからね。このタワマンも遺品の高級時計のコレクションも全部私のものさ。他人はガキを連れてさっさと出て行け。私はこの時、限界を迎えた。最愛の夫を亡くした私に言うことがそれか。知らず知らずにメラメラと激しい怒りが湧いてくる。しかし、私はその怒りをぐっと抑え込み、静かにこう答えた。はい、わかりました。わかったら、二度とその面見せるんじゃないよ。このクズ女。義母は喪服姿の私の背中を押し、家から私を締め出したのだった。私はその後、急いでウィークリーマンションを借り、息子の優斗と避難した。そこで、あるところに電話し、事の顛末を話しておくのも忘れなかった。それからすぐ別のマンションの契約を済ませて引っ越し、新しい生活を始めたのである。1ヶ月後、優斗を幼稚園に送り出し、家に一人でいると、私の携帯が鳴った。出てみると、それは義母だった。ちょっとあんた、今どこにいるのよ。他人にはお答えできません。ふざけるんじゃないわよ。会って話をするわよ。早く家に来なさい。電話口でギャンギャン怒鳴りつけてくる義母に、私は分かりましたと告げ、ある人物と共に元の家へと向かったのだった。タワマンにたどり着くと、義母が私の隣の人物を見て目を見張った。実は私は義弟の正幸と義弟嫁の沙織を連れてきていたのだ。なんで正幸たちがここに。いや、今はそれどころじゃないわ。ちょっとあんた、この家を売るから出て行けって弁護士から通達が来たのよ。これは一体どういうこと？私に向かってそう怒鳴ってくる義母。そんな彼女に私は冷静に答えた。そのままの意味ですけど、早く出て行ってもらえますか？はあ？息子のものは私のものだと言っただろうが、あんただって分かりましたと言ったじゃないか。それを聞いた私は大げさにため息をついた。私が分かりましたと言ったのは、出て行けという言葉に対してです。これ以上あなたと一緒にいたくなかったので。この悪魔が、だいたい家を売り払うなんて、そんな勝手なこと。これは智弘さんの遺言ですから。そう告げる私に、義母は遺言ときょとんとした。そこで私は、智弘が何かあった時のために残しておいた遺言書のコピーを彼女に突きつけた。それを読んだ義母は真っ青になった。遺産はすべて妻と息子に相続する。家や遺品のすべては妻水木に決定権がある。何よこれ。私と優斗がいる限り、法的にもあなたに相続権などないんですよ。だから他人は黙っててくれますか？義母は一瞬押し黙ると、今度は義弟の正幸を見た。正幸聞いたかい？この女は私から智弘の何もかもを奪おうって言うのよ。まあ、当然のことだよな。冷たく答える義弟に、義母は興奮して続けた。もう実家は売っちゃったし、私はこの女のせいで行き場所がなくなる。せっかくタワマンを手に入れたのに。ねえ、正幸、今後はあんたが私の面倒を見てくれるんだろ？そうだ、沙織さん、私たち同居しましょう。あなたならうんと言ってくれるわよね。嫌ですけど。
沙織の即答に義母は目を丸めた。は？そこへ正幸が静かに告げた。俺たちが今日ここへ来たのは、母さんに絶縁を言い渡すためだ。絶縁？なんで？兄さんの葬儀後、水木さんに話を聞いてほとほと愛想が尽きたよ。漂白剤の件もそうだ。あれはうっかり漂白剤の中におもちゃを落としただけ。俺にはそう言ったよな。そうよ。あれは事故だったのよ。でも水木さんにいろいろ聞いたら話が全然違うじゃないか。漂白剤の件だって彼女を嫌ってわざとやったんだろう。実の母親だからと母さんの弁解を真に受けた俺がバカだった。そんな人間以下の存在、もう家族じゃない。俺にも沙織にも二度と関わらないでくれ。正幸まで私を捨てるっていうの、そんなの嫌よ。頼りにしていた義弟夫婦からも見放され、義母は地団打を踏んだ。私たちはそれを一瞥した後、泣きやめく義母に荷物を持たせ、タワマンから彼女を追い出したのだった。その後義母は当然ながら智弘の遺産を何一つ相続できなかった。義母はすでに岐阜の遺産を使い果たしており、家を売った金もとうになくなっているのだとか。将来は正幸夫婦に依存するつもりだったらしいが、それももう無理。誰にも頼れなくなった義母は、今はボラアパートに転がり込み、パートに出るようになったらしい。あの性格が災いし、パート先でも嫌われているようだが。一方の私と優斗は、智弘の遺産を十分に受け取り、新しい生活を始めている。夫を亡くした心の穴はまだ塞がらないが、優斗と前を向いて歩いていかねばならない。義弟夫婦も私たちを気にかけてくれるので、ありがたい限りだ。あなたにいつか褒めてもらえるよう頑張るから、天国から見ていてね。今日もそんなことを思いつつ、私は最愛の人の遺影に手を合わせる。